バーンの群れの討伐、ギルドからの緊急クエストだ。C ランク以上の者は拒否権なく出てもらう。スイ、乗れ。うわ、こら。いいかスイ、飛んでいる獲物は頭か翼を狙うのだ。フェンリルといえどワイバーンの群れが相手ではどうなるかわからん。だが今は彼らを信じるしかない。